よかったですわ。なんとか。はい、もう一人乗ってください。はい。頑張ってね。じゃあ強化楽しみにしてます。はい、ありがとうございます。はい、お願いします。はい、じゃあ4時半ですね。はいはい、ありがとうございます。ちょっと落とし込みみたいなのでやってみた方がいいと思います。あ、わかりました。やってみます。毎度グルタチヌです。今日は京都舞鶴市にある丸タクト船さんのいかだにやってきました。周りの景色はこんな感じです。じゃあ京都のお家のを目指して頑張りたいと思いますので、最後までご視聴よろしくお願いします。
そうですね、ちょうどやりとりしてますね。はい。6枚、もうそんな進むんですか？はい。はい、ありがとうございます。はい、失礼します。お疲れ様です。うわー、すげえ大量だ。お疲れ様でした。